太陽のお話。空味キャンディ。ねえねえ、誰か聞いて。私。私、飛んでるよ。あっという間に空の上。あっという間に虹の上。 ちょっと散歩してみるかな青空の端から端まで公園までパタパタパタ木に引っかかった風船を見つけた下で男の子が泣いている。 代わりに取ってあげたらね男の子は喜んで私にきれいな石をくれたんだ学校までパタパタ学生さんが勉強してる難しくてなんだか眠くなってきた 川原までパタパタ小さな鈴が落ちている鳴らしてみるとたくさんの幸せをため込んだ音がしたよパタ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 あっという間に太陽は落ちあっという間に夕焼け空 少し休憩地面に降りる足がついて気づいたことは雨玉が小さくなっていること翼が消えかかってること気づいたらすぐ雨玉は溶け翼は消え 元の私に戻った。でもね、でもね、楽しかったよ。ソラージキャンディ